はい、そんな感じです。絵の上手い人は観察力があるっていうのをよく聞くと思うんですよ。まあ、色鉛筆に限ったことではなくて、どのイラストのジャンルにも言えることで、まあそうなんですよね。絵を描く人みんなこれに尽きる。うん。っていうかもう尽きてしまう。もう付きまとう話なんですよね。うん。特に初心者の方は、まあ観察力、まあ当然大事なことは分かってるんだろうけど、まあめんどくさそうとかね、難しいイメージで、まあこれに悩まされてると思うんですよ。で、今回簡単にですけどお話ししていきます。僕がやってること、観察力ですね。よろしければ参考にしてみてください。観察力の観察するって、まあ、単純に言うとよく見るってことで、まあ、見本をよく見るとかね、全体をよく見るとか、一箇所をよく見るとか、ね、自分の描いてる絵をよく見るってことなんですけど、まあ、観察してしっかり捉える、うん、そこを見極める、理解して自分の絵に反映させると模写とかデッサンとかがうまく描ける。だからどんなジャンルの絵だろうが、この観察力が基本になってくるので、絵のうまさに影響してくるってことなんですけど、まあ分かってても難しいんですよね。うん、そもそも観察力っていう言葉が、まあ、難しいというかね、めんどくさそうな感じ。うん、だから僕は書くときに、まあ、観察するっていう言葉を置き換えるというか、まあ、考え方を変えるんですよね。うん、疑ってかかる、うん、人って疑ってかかると、まあ、注意深くなってよく見るようになる。そうすると勝手に観察しちゃうんですよね。この悟空の着てるオレンジの道着ですね、これがこれ何種類かあるオレンジの中のどれなんだって疑ってみる。うん、見本を見ないで自分の想像だけで描いてる人も同じで、この配色で大丈夫か、このまま進んでいっても大丈夫なんだろうかってのを疑う。うん、やってること自体は同じなんですよね。ただ考え方を変えるだけで簡単になるんですよ。疑ってみると、まあ、注意深くなって観察してしまうので、よく見て描くようになる。そうすると自分の描く線であったり、まあ、出す色が変わってくる。うん、観察力のある絵につながると思います。観察力を高めるにはどうしたらいいのかっていう、これもよく言われてるんですけど、普段何気なく見てるものを注意深くして見てみる。うん、例えばコンビニ行ってお菓子を手に取った時に、あ、この字ってこういうフォントなんだとか、うん、緑赤なんだなとか、まあこういうことを日常に取り入れると観察力が鍛えられるってことなんですけど、まあこれもいいと思いますし、各絵のジャンルによってもね、変わってくると思うんですけど、僕はそんなこと別にしてなくて、うん、たまにはいいと思うんですよね。うん。ただ、四六時中やってたら疲れるんでね、僕は、なんだろう、描いてない時はね、ぼーっとしてますよ。オン・オフをしっかり切り替えますね。その方が描く時に集中できるので。観察力イコール長く見続けるってわけではないんですよね。うん。見てる部分の、まあ、線とか色とかをしっかり捉えたら観察完了なので、だから、時間が長い方がいいか、短い方がいいかって、まあ、その人が描いた絵の結果なので、うん、どっちがいいかっていうのは一概に言えないんですよ。だから、最初は時間かかるだろうし、慣れれば短くなってきますよね。うん。観察するって考えてみるよりも、まあ、疑ってみるって捉えた方が、まあ、やってること同じなんですけど、まあ、見本と自分の絵を比べた時に違いが見つけやすいのかなとか、うん、そうすると自分の描く絵も変わってくると思いますので、はい、今回は、観察力についてお話ししました。よろしければ参考にしてみてください。そんな感じでした。